ポール、つなぎ止めフック、設置してあると、犬連れで来ることを許容されているのだな、と思いますが、ウェルカムなのか、仕方なくなのかは、設置してある場所や周りの状態などで判断します。こんなところつないでおけない、というような感じでしたら、実は嫌なのかなと思いますし、必要な気を使ってあれば、歓迎してくれてるのかなと嬉しくなります。ただし、係留しておくことで、何かトラブルがあっても、お店は、責任を取ってはくれないと思います。では、どうぞ。店舗などの前で柱につながれ、飼い主が戻ってくるのをおとなしく待っている犬を見かけることがあります。犬と飼い主との間に信頼関係があるようで、見かけた時に、微笑ましい光景だと思う人も多いことでしょう。ですが、店先に置いて行かれた犬たちは、実は、とても危険な状態にあるのです。ペットを連れ去ろうとする人がいる。動物好きなコージ、アットマークコージ78さんは、ある日家族と一緒に、近くのスーパーへ出かけました。コージさんは、スーパーの入り口で、家族が買い物を終えるまで待つことにします。待っている間に、一人の女性が、自転車で買い物に来ました。コージーさんのそばに自転車を止めると、女性は、連れてきたトイプードルのリードを自転車につなぎます。買い物が終わるまで、トイプードルに店先で待っていてもらうつもりなのでしょう。女性がスーパーに入っていった後、コージーさんは、何気なくトイプードルのことを気にかけていました。すると、コージーさんは、ぎょっとする場面を目撃することになります。自転車からリードを外して、他人の犬を連れ去ろうとする女性が登場。今回の場合は、機転を利かせたコージーさんのおかげで、犬の連れ去りを防ぐことができました。しかし、コージーさんが、本当の飼い主を把握していなければ、連れ去りを見逃してしまったかもしれません。犬の連れ去り事件に対して、コージーさんは次のように述べています。店の入り口でペットを待たせるのは、極力避けた方がいい。散歩のついでに、他の用事も済ませたい人は、たくさんいることでしょう。ですが、愛犬を一匹で外に置いていくことは危険です。人懐っこい子ほど、知らない人に抱きかかえられても暴れないため、簡単に連れ去られてしまうかもしれません。また、飼い主を待っていた犬が通行人に暴行されたケースもあります。たとえ面倒でも、愛犬の散歩が済んでから、他の用事のために出かけた方がいいのでしょう。愛犬のために、危険な状況はできるだけ作らないようにしたいですね。犬連れウェルカムの商業施設やお店が増えると嬉しいです。